力を持って接近してくるんじゃないかということが考えられます。とにかくちょっと気をつけなければならない台風。だから気になるのは一番これ先の円が月曜敬老の日祝日の円ですよね。はい。その先ですよね。火水木と日本列島を横断、縦断するんじゃないかっていう。そうですね。もうそれも含めてですが、今予測できる気象庁のスーパーコンピューターの雨や風の演算結果を見ていると、どうやら秋雨前線もしっかり列島にかかりそうで、どうも連休は雨も結構降りそうなんです。ざっくりと荒れた天気になりそうなのはいつぐらいなのかっていうふうな見方でちょっとお示しをしますと、沖縄や山毛は土曜日中なんですが、西日本はちょっと長くかかりそうですね。あと東日本も連休後半から連休明けの火曜日にかけてまで。